前進していないので羊毛のための動力だと思われます。上げました。今左舷側からクレーンを使って網を上げました。先ほどのエンジンの音が高くなったのはこの動力源と思われます。前部後半では人の動きが慌ただしい様子です。というふうに中田君ナレーションを入れながら撮影すると後で非常に分かりやすくなります。外線は日足がない模様です。後部に見えるのは久場島です。後方には久場島が見えます。今クレーンで網を吊っている様子が見えます。はい、また黒い煙が上がって放出流が出ました。前進行き足です。今網を防犯上に下ろしました。またエンジンの回転が上がりました。本線の方に選手を向けてきます。挑発的です。本線に選手を向け挑発的な動きを見せています。今ザコを捨てました。大変本線に当てました。はい、今の位置確認、今の位置確認。本線に衝突しました。今の位置確認。連絡する第4元で中国漁船が本線船尾に衝突した、相手船がぶつけてきた。外線は本線左舷船尾に衝突しそのまま逃走している。ただいまの時刻人丸人6。外線は停船せず逃走している。
パーに登るため、ここで一旦撮影を中止する。ただいまの時刻102人。アッパーに上がり再び撮影開始。ただいまの時刻102。左手に見えるのが本線に衝突した外線である。右側に見えるのが巡視船波照間である。本線の損傷の撮影に向かうため、一旦撮影を停止する。